先ほど6月15日、あるホームセンターでね、花菖蒲買ってきたんですよ。これ見てください。有馬川って言ってね、真っ白な品種なんですよ。これは三重関江戸花菖蒲なんですけどね。で、498円。まあまあかな。で、どこから来たのかなと思ったら、三重県だって。遠いとこから来るんですね、花菖蒲の苗。ね、近場にないのかな、育ててる業者さん。ところがジンベイさん、これ買ったの、実は花が綺麗だから買ったんです。見て、ほら、前にスズムシのラベルがあったでしょ、ジンベイさんとこで。あれにすごくよく似てる。真ん中の紫が濃く立ってて、とっても大きな花びらが純白でね、あーこれ綺麗だ、もしかしたらアイオイかな、カゲロウかなと思って。でもブルーですよ、芯が。うわー綺麗と思って買ってラベル見たら、え、違うじゃん。これね、お店の人に聞いたの、電話番号業者さんわかんないんですかって言ったら、市場でまとめて入ってくるからわかんないんです、三重県さん。だったらさ、ラベルにもしかしたら連絡先書いてんのが普通じゃない？何にも書いてない。栽培カレンダー、何も書いてない。どうすればいいの？これ違法表示になるよ。これ今咲いてるからまだ分かったけど、知らない人が買って白い花がなかったら白い花だと思って買ったんだけど白じゃないじゃん。とか、知らないで買ったらこれが有馬川ですよって広まっちゃうんじゃないかな。だからジンベさん、これ買ったんだけど品種が違うの分かったんだけど、あえて買いました。皆様にお見せしたいのと、こういうでたらめな業者さんがいるから花菖蒲は信用がないんだよっていうことの一つのね、事実なんです。これでも、この花自体すごく綺麗でしょ、可愛くて。ああ、またジンベさん、この花の名前探すのに大変な労力かかっちゃう。もうやめて、そういうことさせるの。業者さん、ちゃんとしてよって言いたくなる。